選手たちは3区 11.9 キロ、5キロを通過してもう後半戦に入っています。5キロの通過タイムも含めて選手たちの様子を1号車からリレーしたいと思います。大西さんお願いします。1号車先頭山の力、5キロの通過は14分9秒でした。2号車どうでしょうか。そして7位につけています國學院大学中西大河、5キロの通過が14分8秒です。そしてその後ろ3号車はどうでしょうか。はい、青山学院大学佐藤一世の5キロが14分10秒でした。でその後ろについていた関西学院大学の上田を今佐藤がちょっと離そうとしているんですが、そこに必死についていく上田という構図になっています。まあ、つまりは上田がもしかするとこの区間で今区間賞争いというところにいるかもしれません。なるほど。上田と青山学院佐藤の中継点での差は関西学院上田が4秒遅れてのスタートでしたから、ということは瀬古さん、現状現時点では上田が区間賞争いのトップに立っているということですね。まあ秒差ですけどね、はいはい。まあ、後半ですね、佐藤一関も強いですからね、はいはい。まあ、これいい勝負になるんじゃないですかね。かなりこう日差しも強くなってきています。暑さも感じる中でのレースかと思います。さあただ1号車山野が素晴らしい走りですね。後ろとの差を確実に広げていっています。2位との差はもう20秒近くまで開いたでしょうか。そしてその後ろ3位集団とも37秒の差という形になりました。渡辺さん、このあたり山野の動き含めいかがでしょうか。そうですね、全然無理している感じもないですし、今これ気温が高くなってきてですね、まあ、ちょっとスタミナ型の選手がちょっと有利になってきてるんですよね、そういう意味では彼はハーフマラソンでも60分台の記録持ってますので、もう十分アンカーでもね戦えるだけの総力は持ってますので、ちょっと安心して見てられますよね。さあそしてこの3区 7.4 キロ定点を設けまして、トップとの差をお伝えしていきたいと思います。山野が先頭で行きました。創価大学の吉田が25秒差です。創価大学が中継点ではトップでした。山野が逆転、そして3位に順天堂大学です。順天堂大学との差が39秒差、中継点は23秒差でしたから広がっています。そして4位に早稲田が上がってきました。4位に早稲田が上がってきています。4位の早稲田が石塚春人、ここまでの通過タイムが20分54秒というのは山野と並んで、この早稲田石塚も区間賞争いに加わっています。そしてやってきたのが明治です。明治は順位を1つ下げました。先頭との差が1分4秒差、中央学院大健闘この位置にいます。1分8秒差、現在順位は6位でいきました。そして中西大がやってきました。國學院大学トップとの差が1分16秒ですから、中継点からは2秒差が開きました。駒澤山野の方が中西よりも2秒いい走りを見せているという形になります。國學院、青山学院、順位こそ上げていかなければならないという状況で、やはり駒澤山野も素晴らしい走りということにもなってきます。そしてこの8位争い、ここがシード権争いです。ボーダーライン上です。東京国際と東洋大学が並ぶような形で8位9位、それから中央大学が一つ順位を上げました。1分47秒、吉井兄弟の弟、ルーキーの吉井俊介です。お兄さんの吉井大和は6区に控えます。1区で飛び出した大東文化大学はこの位置に順位を下げて11位です。大東文化はトップから2分1秒差。さあ青山学院佐藤一世やってきました。中継点では2分11秒差でした。いや変わらない、変わりません。その差変わらず2分12秒差。関西学院が2秒詰めて2分13秒差。東海大学石原がやってきています。東海大学の石原、さらにはチャールズ・ドゥングの姿もあります。力のあるランナーが東海日大後ろから追ってくるという状況で、関学上田が大健闘、青学佐藤はしかし駒澤山野よりも劣る走りという状況になっています。長谷工グループスポーツスペシャル第54回全日本大学駅伝3連覇へ向けてキャプテン山野力走が続いています。